おはようございます。おはようございます。さっきさんはい、京都警備戦争ね。はい、来ました。嬉しい、はい、来たーいよーってね、はい、うん、どうお前マジでいいえ、何がですか、いつも通りじゃないですか。嬉しい、人生終わってるから。え、人生終わってないまだまだこれからっすよ。はい、とにかくね、はい、警備戦争って言って、今ね、京都の警備で、反社店長 VS ガーシー店長で、どっちが熱いか決めて、負けた方にグッズを売りつけるって企画だから。あー、見ましたよ、僕も。はい、前回のね、はい、企画と内田さんのやつ。ね、はい、見ました、見ました。今ね、警備のね、この2店舗で、ね、めっちゃ熱くなってるから。で、この収録は特に、ね、店長の意地とプライドをかけて、めっちゃ熱くなるよっていう日で、それを盛り上げようって企画だから。最高。いいっすね。よく呼んでいただきました。これ気持ちいい。これ、聞こえてますか、太陽さん。聞こえてます。これ気持ちいいわ。いや、いいっすね、これね。はい、まあ、これやで。ね、やっぱ暑い店で、ね、こういう緊急特番取ってこそ演じだと思うから。いや、まあ、確かに確かに。もっちもよかったね。いや、マジで、やっと解放された。あんなバーブモンの動画出されて、心霊スポット勝手に行かされるわ。見ました、スギちゃんのやらせ動画。検索ワード、嫁サプライズ。嫁サプライズ。しょうもない。めちゃくちゃしょうもなくないですか。あんなんマジであれっすよ、メースメースとか、メイゾまるまるちゃん、めぐみちゃん、マダムパビオンのつぐみちゃん、もうそんなんしか、あいつ全部消し上がりましたからね。びっくりして、やらせとかっすよ、あんなもん。メース履歴消すために。そう、全部消すために。嫁サプライズなんか調べてるわけないやん、そんなん。そんな誰が検索するよ、そんなん。自分で考えろって、そんなん、ほんまに。ほんまに。やばいから、ほんまに。いや、とにかくね、とにかくこっちはもうガチだから。そうですよ、もうガチだから。こっちガチだから。こっちガチだからね。そう、こっちガチだって。かわいそうにするよ。いや、もう僕は言いますよ。それはもう言いますよ。もうね、変わっちゃってる。屈辱で言ったから。内部告発。そう、内部告発ですよ。まあいいや、じゃあとにかくね。今回はなぎばが山科、はい、山科で、もっちが梅津ね。で、自分ら負けたらね、ここでバトルしてもらって、はいはいはい、負けたら店長任せることになっちゃうから。あー、それはさせたくない。さすがに良くないですよ。もうガーシー店長ともね、長いですから、僕もね。話したこと長いからね。いやいや、普通に聞いてくださいよ。どっからどう考えても山下の方が熱いに決まってるじゃないですか。マジで言ってんのそれ。え、もういいわ、勘弁してくれよ。表面上しか知らんわ。表面、まあ、ガーシー店長がちょっと前から三重から来たばっかりやないですか、京都にね。もう怒ってんすよ、反社店長が。イムチャンネルばっかり使いやがってって。ほんまはイムチャンネルを広めたのはうちだと。それを途中で入ってきたガーシー店長がわわ使いまくってんすよ。イムチャンネルを乱用しまくってね、無駄なイベントばっか売ってんすよ。こっちの方がほんまもんなんすか、やっぱ。反社店長とダメチャンネルとの歴史が、ああもう多分阪神店長って実際まあ長いじゃないですか、うん、長いんですけど、ちょっとねマンネリしちゃってるというか、もうなんか、なるほど、ちょっとねちょっと若干チキンハゲになってるんですよ、うん、若干ね、うん、昔に比べると豪快さがない、なるほど、ちょっとひよっちゃってチキンハゲになってて、ガーシー店長はその分最近来たんでもうイケイケなんですよ。ゴリゴリにやっちゃうハゲなんで。ゴリゴリハゲなんで、ゴリハゲなんで。いいなぁ。はい。いいなぁ。ゴリハゲ？本当におったやろ、実際。絶対なりたくないと思ってるでしょ、このハゲ。最近ちょっと髪生えてきましたー。おい！どこが上や？俺ハゲなの家からかけるからな、早く。メインチャンネル面白い。メインチャンネル面白い。これっすよ。これや。もう一つメインチャンネルは。はい、まあじゃあとにかくね、一応今回ね、どっちが本当に熱いか決める戦いだから。一応ガーシー店長も反社店長も気合入ってるはずだから。いや相当入ってますよ、これは。じゃあめっちゃ出して。あ、もう任せてください。それがお前らの仕事だから。はい、バッチリ取らせてもらいます。はい、まあ早くさん、前回のギャンブルのくだり、ギャンブルのくだりあるじゃないですか。怒ってましたよ。あ、いや、焼肉、ごめんな、焼肉。あ、確かに。あれは内田が言っただけだから。いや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 、あれもつきもんすよ。もうこの企画もつきもんすよ。確かに確かに。今回どうします、なんで俺とバトルしようとするんだよ。頼ますよ、ほんまに。京都なんかいっぱいいい店ありますよ。焼けんだよ、京都って。外国人からぼったくるために焼けんだよ京都だけんだよ、飯が。割烹料理とかちょっと日本酒の。前回焼肉だけで1時間で5万かかったから。1時間で5万かかった。1時間5万はやばいっすよ、今回。でも何、もっちと何それかけるってこと。もちろんっす、ここ行きます。お前負けたらでも自分が払うんですよ。マジで絶対勝つんで。お前絶対負けんじゃん。パチンコでしょ、パチンコ行くでしょ。パチンコ行くけど、
とお揚げの高須くんに打たれへんから、そのあ確かに確かに、こういう人しか打たれへんねん、そっちしか、うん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 、こっちはちゃんとスロットで買ったらいいから、そうっすよ、こっちスロットなんですよ。じゃあ負けたらお前怒れよ、じゃあ負けません、怒ります。お前マジで払わせるから、マジで払わせる、マジで払う、絶対勝つんだよ。それか高須とかあのお揚げに言ってください、間違いない前回同様にね、やっぱね、打つ前もやっぱり前回ルールは一緒に行きましょう、もちろんルールは一緒、変にスロットとか行かんときくださいよ。なんで俺がお揚げと高須縛りなんだ。そうだよね、確かに、お揚げ高須縛りおかしいだろ。そうだよね、お揚げと高須ね、あ、じゃあ負けたらね、お前負けたら払えよ、お前マジで払わせるから。これここの勝負きた、こっち高設定のスロットでっかい行くんすよ。そしてお揚げとあれでしょ、あの高須でしょ、負けるに決まってるやん、勝てるわけないやん、こっち高設定積もんねんから、終わり終わり、おってくれ、ぶっ殺すからな、お揚げでぶっ殺してやるから、お揚げ今日めっちゃ燃えてきたわ。いやいいっすね、めちゃくちゃ燃えてきた、めちゃくちゃ燃えてきますよ。前前回あれっすよ、焼肉やったっしょ、今回行きますよ、寿司っすよ、高級寿司、カウンターの高級寿司、あーカウンターの倍や、倍行きましょう、よっしゃ、ここや、私は負けた方が寿司、オッケー寿司、よっしゃ、じゃあ3人分ね、ほんとに、俺もっすよ、そりゃそうっすよ、俺この企画聞いてから何奢ってもらえるからってめっちゃ楽しみにしてましたからね。こいつハゲだからかわいそうだから、そうよ、ハゲに奢ってくださいよ、社会保障、社会保障、おい誰が社会保障だから、奢ってもらえるから、そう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 、負けるわけがない、負けなければいいんですけどね、ダギバもなんかかける、あ、いいんすか、俺に勝ったらなんかやってる、あ、マジっすか、じゃあ俺買ったら、最近ちょっとあれあんま変えてないんで、タバコを、タバコいいっすか、あやび、いいよ、じゃあのこのタバコ、これいいっすか、グラメンの、はい、ブラックエンスル、はい、これカートンでね、はい、これカートンで買ってください、もう絶対負けない、え、これ契約しましたよね、今言いましたよね、これ買ってもらいますからね、じゃあお前負けたらあれだからね、梅毒の先10枚ね、あ、全然いいっすよ、天引きしてしっかりお前あの郵送で送るから、あ、もう全然、言い訳できないように、あ、もう全然大丈夫っすよ、もう誓います。ただはやび、僕買ったら今日中に絶対買わせますからね、カート買えるやろ、今日中に、今日中に買わせますから、買えるやろ、買えるわ、今日中に、いやいや絶対負けないんで大丈夫っすよ、まあまあ、余裕っす、俺らは負けない、だってハヤピーぶっちゃけパチンコっすよね、オワゲンと高須っすよね、その二大縛りなんだよ、おかしいだろ、オワゲンと無理ですって、無理、僕何年やってると思うんですか、スロニーと、素人じゃないですか、素人のパチンカーがプロに勝てるわけないですよ、ハヤピー、うるせえじゃん、お前ら俺のオワゲンってぶっ殺してるから、まあ言わせていただきましょう、言わせていただきましょう、最初だけ言わせていただきましょう、じゃあもうとにかくね、はい、じゃあモッチが梅津ね、オッケーっす、で、長嶋山下で、山下です、で、俺はちょっと行き来してちょっと両方の店長にちょっといろいろプレッシャーかけていくから、どっちの両勝つの、どっちも打つんすか、両方で打つから、もうそれは絶対負けるやん、ふざけんな、絶対負ける、絶対負ける、パチンコも熱いから、俺がどれだけお化けのイメージつけてきた、じゃあ行くか、行きましょう、マジ行きましょう、絶対怒らせっから、よし、バイトの筋変えよ、お前、はい、負けたらねー、それでは皆さん特番どっちの店長が熱いのか、店長とのプライドと意地をかけたバトル、始まるよー、テレテレテテテレテテテテ、ハゲがいきますよ、私に大丈夫、はい、全然大丈夫ですよ、大丈夫、はい、ハビもう行きましょう、行こうよ、はい、もう早く行きましょうよ、行こうよってなんだよ、もうやばいぞマジで、特別支援学校じゃんお前、誰が特別支援学校、誰が特別支援学校やねん、来てくれた、今日は勝たせますからね、ちょっと持ってきました、持ってきましたんで、花田店長、ありがとうございます、花田店長、この名古屋からのお土産、名古屋からのお土産をしっかり持ってきましたんで、僕エビアレルギーなのにエビセンパーク、大丈夫っす、エビセン入ってないっす、これあ電池到着しました、ありがとうございます、リスナーさんですか、ありがとうございます、ありがとうございます、今日は梅津じゃなくて山下、ちゃんと勝ちに来てますね、ちゃんと勝ちに来てますね、これから来るときはあの LINE 登録します、山下の、あ、来てます、あ、さすがっす、分かってます、分かってます、ナイスです、頑張りましょう、まあ49番、OKOKOK、 ありがとうございます、さあ、抽選おはようございます、おはようございます、お願いします、よし、あ、終わった、もう少々お待ちくださいね、喉乾いた、ちょっと、喉乾いたな、ちょっと、喉乾いた、来店演者が喉乾かしてる、ちょっと、来店演者喉乾いてるわ、来店演者喉乾いてる、いいの、ありがとう、いいの、まろやかミルクいただくわな、ありがとう、もう一本いい、もう一本いい、ありがとう、コーラも飲むわ、コーラも飲むな、
ってくれると思う。ポカリスエット買ってくれてるからな。あのあともう一本買って。オーナミンシュもオーナミンシュもいい。オーナミンシュもいい。ありがとうございます。ジュースいっぱい、ジュースいっぱい、ジュースいっぱいだわ、ジュースいっぱいだよ、すごいわ。はい、お願いします。なんか座れる、なんか座れるかな。忍び魂いったろ、忍び魂うとうっす、ありがとうございます。さあ、ということで入場です。まあね、どの台座っても激アツと言っても過言ではないので、バルブレイブ無理、まあ、北斗も無理、SAO だけ空いてるということで、北斗天然狙ったんですけど、とりあえずね、ということで、はい、状況を見ながら、僕の最近、マイブームな SAO 行きたいと思います。ハゲだ。おぉ、おい、しかもハゲが乗ってる。誰がハゲやねん。もう抽選49番でもメイン何も取られへんかったわ、ほんまに。1枚目、まず反射店長を男にする。そして凪場に勝つ。反射店長の店が一番すごいんだっていうところをこの演者モッチで示す。そしてお寿司を追ってもらうで、早尾さん。やっぱメインやな、メインの収録やわ。やっぱし全然違うわ、緊張感が違う。バーブモンのあのちょろーっとあのパチンコ打ちに行くノリとは違うんだよ、この緊張感が違う。はい、ということで梅津対、山下、店長バトルということで、ガーシー店長、そして山下、そしてナギバ、そして最近のナギバといったらもう SAO ですね。行ってきます、1人目の選手、レッツゴー。ガーシー店長、荒い系の台がね入る傾向、いやなんか好きなんだよガーシー店長が。バルブレイブとかね、最近バルブレイブとかもうほんとね、北斗とかは、北斗天然とかはもう割と鉄板、正直なんだかんだ言ってますけど、まあ梅津もね山下も正直熱いし、どっちも熱い。ただ今回に関しては山下なぎばですから、はい、逆に今日梅津に行ったメンバー相当後悔することになります。この動画見て山下に行けばよかったって、うわなぎばの日だなやっぱってなると思いますね。はい、82ゲームチャンスオン、もう2000円でチャンスあって、これ当てたいね、もう初っ端から行きましょう。これ賞味ね、 SAO って多分ね好きな人多分相当コアな人しかいないレベルなんだよね。もうなんならホールにもう台もほとんどないんで、なんでお前今更ハマってんねんまであるんだけど。よし13、あと1ポイント、ここだめ押し。よしレア君確定だね、 OK、 うますぎ、チャンスでなし、しかもありがとうございます、成功ということで、こっから、ボスバトルっていうところに行って、ボスバトルをクリアしたら初めて AT に入ります。はい、キャラはリズベット、これキスリストです。さあ行きましょう、ボスベロー。さあ残念、最低7、8、いいね。さあこのもうゲージをね削り切れば晴れておめでとうと。うわー、さあ1本残し、ああ喋ったんで行きます、ありがとう。あぶねー、初戦負けが一番やっちゃいけないから SAO は。いいねー、かっこいい。他のやつ大丈夫ですか、今日大丈夫ですか。大丈夫です、はい、今日大丈夫です。大丈夫ですか。大丈夫です。あの前回勝ってるんで、はい、前回勝ってますもんね。はっ、そうですね。あ、はい、今日大丈夫ですか。大丈夫です。大丈夫、本当。これ一応これちょっとオカリナ店長が、はい、これちょっと、はい、これ黒歴史の、はい、これオカリナ店長がこれあの反射店長にこれ食らわせたことになるんで。大丈夫ですかこれ。人事的に大丈夫ですか。大丈夫ですかね。ちょっと反社に喧嘩売
ったみたいな。ファンさんに喧嘩打っちゃってるけど、殺されないですよこれ。でちなみに今日負けたらオカリナ店長こういう感じになるんで。大丈夫ですか。全然大丈夫ですね。全然大丈夫ですよね。はい、まあもちろんね、負けなければいいんでね。そうそうですよね、負けなければいい。はい、負けなければ全然大丈夫なんで。じゃちょっと僕バッチング打ってくるんで。はい、はい、大丈夫ですか。黒歴史にならないですか。いやいや負けなければね。ガシ店長大丈夫ですよね。大丈夫です。タオルになるって割と光栄なことなんで。いや勘弁してくださいよ。サラバユヒチ。ちょっといい？はい、いいっすよ。はげた？え？はげた？もともとだろ。いやさ、やばい。え？4回転で、はい、5回転で、はい、3000発フィーバー取ってあれだぜ、6000発出たから。おお、お前やばいよ。何がですか？俺完全にあれだから、はい、もう積もったから。え？何？やばいよ、お前。何て言いました？ちょっと待ってください、ハビー。パチンコで積もったって何ですかそれ。うわっ。え、下手くそっすか、ハビー。ちょっとうせえな。パチンコで積もったって初めて聞きました、ハビー。やばいから、お前やばいから。やばいって言いますけど、全然やばいっすよ。6000発なんで、どうせお揚げの高橋行ったら一瞬でなくなりますから。知らねえぞ。いいいい、もういいっすよ、別に。いや、今日やばいから。全然全然知らねえからな。もう全然いいっすよ。お前負けたら、お前バイトとか差し切れだから。もう全然、余裕で買えます。買えよ。もう絶対買えますよ。今のうちっすから、ハビー。今だけ喜んでてください。今だけ。はい、ハビー、おめでとうございます。3000発、おめでとうございます。ユニコ、はい、おめでとうございます。じゃあ、僕こっち回さなきゃいけない、ハビー。回さなきゃいけないんで。お前らどうなの。僕はもう、投資2000で、今300万ぐらい出てるんで。はい、これからっすね。はい、もう楽しいです。ありそう。はい、今のところちょっとまだ分かんないですね。さすがにまだ。そんな、ハビー、素人じゃないですから、そんなすぐ言わないですよ。行きましょう。ここで、勝ちます。うわ、大丈夫。はい、演歌、もういったやろ。おめでとう。はい、おめでとう。50。はい、50。20。50。30ゲーム継続。724枚で終了です。持ちメダル、持ちメダル消滅しました。現金投資です。情報屋ね、961枚、4セット、終了。まあね、僕らのね、さまいで勝負が決まるんで、まあ、相手はとりあえずね、梅津もちさんということなんで、正直言っていいですか、ガッチューにないっすね。はい、気になるのは、
おとさん、早オピーですよ。早オピー、早オピーね、皆さんどういうイメージ持ってるか分かんないんですけど、早オピーって確かに優れております、人として。ただね、パチスロに関しては下手なんすよ。これマジで早オピー下手なんすよ。店長ごめん。よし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 、なんとか入った。よし、やっと入ったぞ。こっから伸ばそう、こっから伸ばそう。絶対いいチャンスね。オッケー、ボーナス大きい、めっちゃ大きい。オッケー、ボーナスめっちゃ大きい。え、何来てる、何これ。始まってる、なんか完全に始まってる。ホッパーエラーかな思った。これやばくない、これもうやばくない、これめっちゃやばくない、なんか始まるでこれ。よし、気合い入れろ。300乗せましたよ、ここで。意味わからん。うわー、終わった。1188枚、1188枚で、ここで持ちメダルがなくなりました。さあ、直撃です、ありがとう。エピソードでもいい。さあ、275ゲーム持ちメダル、ギリ持ちメダルだから100枚。いや、マジでお願い、ここを駆け抜けたらもうやばい、本当に終わってる。まあ最低よね、やっぱね、マジでお願い、ここ頑張ったともう無理。やべえ、また倒しきれんかったて。おい、やだよ、危ない危ない危ない、さすがにやるでしょ。ありがとう。まあ贅沢は言いません、継続することが大事です。贅沢は言いません。ワンチャンビーターとかない？いやー、マジ耐えたわ。危ねえ危ねえ危ねえ。なんか強くね、俺初めて見るんだけど、あの赤堀。これワンちゃん行ってない。なんかこの 3個の時の一部で入るみたいなの俺見たんだけど、これワンちゃんあるよ。ああ、それはうまいわ、それはうまい。ほら、やっぱそうだ。めちゃくちゃ薄いよこれ。行きましょう。あー気持ちいい。ちなみに僕の歴代のキリト君は最高300ぐらいしか乗せたことなくて、頑張ります。最低400で、目標で。そう、レア君、よし、うまい、こういうことです。おし、
全然止まらんと思った今。お願いします。え、貴様に消えてんのけど。このパターンでも行くんだ。はいはいはい、よし。この上があるみたいでしょ、16の上が。もう上はない。初めての経験でありがとう。610枚ありがとう。サムネ。あ、お疲れ様です。お疲れ様です。あ、お久しぶりです。すいません、話させちゃった、はいはい、前回の負けちゃったんで、はいはいはい、あのこれもしよければ、これいいですか、これ、はい、これグッズをちょっと5万円分また作ってきたんで。はい、反射店長の。はい、反射店長の新グッズなんで、とりあえず買い取りだけ。あ、これほんまなんすか。そうですね。まあ店長と僕らのね、これ信頼関係の中でやらせてもらってるんで、はい、負けちゃったんでね。はい、でこれ一応サンプル、あ、はい、サンプルしっかりあるんで、ちょっとこれは。これゴリ種のムーブですね、これ。また振り込みだけ請求書送っておきますんで。まあまあ、まあ、今月はね、はいはい、勝てば何も作らなくて済むということで。これ、この企画って続けていくんですか。これ、毎回負けるたんびに僕5万円失うってこと。いや、でも、負けなければいいんで。あ、はい、まあそうっすね。そうですね。今日一応モッチが忍び魂座ってるんで、別にいいんですけど、あの誰が何を打つのか別にいいんですけど、なんでこうもっと分かりやすくなんか北斗とか乙女とかそのバチとかなんかそのメイン的な、なんでそのインチャンネルの演者さんはバラエティー。そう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 、なんでなんですかあれ。なんかそのバラエティー劇種を打たないと死んじゃう病気なんですか。まあまあまあ大丈夫ですよね、バラエティーも。まあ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 、はい、まあこれなんでね、はい、これなんで、ね、はい、ということで一応これね、どう使ってくれても構わないんで、はい、景品で出してくれても、はい、はい、全然構わないんで、はい、個人的にね、親族とかに配っても全然いいんで。はい、ということで、はい、はい、今月はちょっと負けないように、はい、はい、なんか、営業会議みたいですね。今月はしっかりやるようにみたいな。はい、じゃあ、ということで、はい、僕ちょっとまだ、僕も割とかかっちゃってるんで。あ、そうですね、はい、なんかおすすめの機種あります。もうなんか、あれですもんね、うちとハヨーピーの信頼関係って言ったらもうやっぱりもう高須か、大和源かの、もうまだ指定代みたいなもんじゃないですか。指定代だって、変わってないじゃん、正解あんな。普通の、普通通常営業だろう。いやいや、高須前回1万円で7回転とかだったけど。いやいや、ボーダーの半分ぐらい。そういう代なの。え、そういう代っす。そういう代。やばいからちょっとちょっと行ってきますね。あ、はい、はい、じゃあそういうことで、はい、お買い上げありがとうございます。はい、また振り込んでおきます。はい、はい、お願いします。始まるよ。サラバユキチ、サラバユキチ、サラバユキチ。マジで本当にありがとう。まあ、まあ更新からの更新。いやー、これ今日勝ったわ、ごめんなさい。もう15個あるしね。はい、おー、はやおぴー、そして、ハンジョ店長、本当にすみません。あー、久々に見たよ。びっくりした、何何。あ、これ終わっちゃうのか。びっくりした、とても感動させてもらいました。嬉しい、やっと撮れた、やっと行けたよ。エール4枚目、もうやばい。5枚目、5枚目やって、もうほんまに6枚目、6枚目入ります。サラバユキチ、サラバユキチ、
Saraba Yukichi. Saraba Yukichi. Saraba Yukichi.マジかよ、これサムネだね、ピーターサムネよ。いやここマジめっちゃ大事。俺ちなみに初めて入れたピーターモード俺3年で終わってんだよ。あ、行ってきまーす。ほらー、ありがとうございます。2回目、はい、トータルで引き続き359枚で終了です。はい、ということで、今回ね、山下 KB ホールさん最終的なね、目玉チェックの方していきたいと思います。さあ、見ていきましょう。鏡ね、4000枚に3500枚と、ゴジェバ6000枚で、こちらのゼニガタが7000枚と、めっちゃ綺麗サイボーグでございます。6000枚、こちらのガルパ2台、これもね、マジ人変わってない。ギアスは一度やめられたけど、5000枚と。で、このギアスはね、本当にずっと回ってます。この北斗もめちゃめちゃ綺麗、15ガラスあたりで7700枚。いや、北斗はめっちゃいいね。これも9ガラスあたり、こちらの北斗は10ガラスあたり。これみんなやばいじゃん、1000枚、7000枚とか。この北斗も旗出るも20回、モンキーターもしっかり出てるね。いいじゃん、いいじゃん。パルブレイブ、こちらはもう相変わらずだね、人が全く変わらず、バチコリフル稼働ということで、膠着すごいね、26の29、この前着もすごいね、33の20、でも22の33、この肩の方も16の15と、ジャグラーも全然あり。しかも抽選悪くてもジャグラーってぶっちゃけ座れちゃうから、全然ね、ジャグラーはありだと思う。で、こちらリスナーさんのオニメシャド、素晴らしい安全前オーバー。さあ、カバネリね、こちら金のエイリアン出たやつね。このね、全然のね、お客さんはね、マジで変わってない。山下最高ですね、最強ホール。まあね、抽選よかったらね、もうね、正直、まあ、僕メイン取りたかったんだけどね、素晴らしい店内ありがとうございました。皆さんしっかり LINE 登録してデータ見ておきましょう。ということで、お疲れ様でした。845ゲーム、 AT 獲得、マジかよ。115枚終了。ここまで来たね、ダンス活躍です。今ここにボタンがある、これは君と僕とつなぐ心のボタンなんだ。ぜひ僕の心を震わせてくれ。さあ、ボタンに手を置くんだ。ボタンに手を置き、院長と心をつなげ。はい、はい、あ、お疲れ様でした。お疲れ様でした、はい、ということで、結果発表。パチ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 、やめてよ、こんな京都の真ん中で。いいじゃない、何やってんの、京都の真ん中だから。いいじゃないですか、目立ちますよ、ハゲが。ほら、綺麗に、ほらほら、光に当たってオランダ人みてえじゃん。出したオランダ人や。ちょこちょこ生えてきてますから、はい、全然生えてない。いやいや、生えてます、生えてます。
不毛地帯だろ。いや、不毛地帯だろ、お前。30年後ぐらいには多分普通に戻ってるからって。オーストラリアの真ん中だろ、お前。おい、どういうことやろ、オーストラリアの真ん中って。スッカスカみたいな言い方。まあいいや、とにかく結果発表ね。はい、そうです。じゃあね、今回、KB の店長戦争ね。はい。なぎばの山下 VS、もっちの梅津。はい、勝者は。はい、なぎば。はい、ありがとうございます。あー、ありがとうございます。はい、フリーズ以外全部やっちゃいました。はい、はい、ありがとうございます。コロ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 クレイジーギア、ありがとうございます。はい、ということでね、もっちお前反社店長負けさせて、またお前反社店長にグッズ買わせることになってんじゃん。かわいそうに。知らん、反社店長なんか知らん。そんなやつ誰誰、反社店長で誰、ふざけんな。6万3,000も負けたわ。普通に下手くそだね、ほんと。マジで下手くそ。ああ、お前マジさ、下手くそすぎるわ、スロット。普通に。ちょっと待って、すごいから。マジで6時間マジで死んだ顔で高そう撮ったの。俺カメラ壊れたかなと思って喋りかけに行こうと思ったら、もう喋りかけのオーラがすごかったよ。ずーっとやんな、6時間ずっと。やばいか、あの高須がね、1万円で7回でしか回んねえから。ギチギチに締めやがった、あいつ。感謝が。やばいね。あいつさ、何、北斗でさ、何か14台で、全録してるくせに、ね、俺の高須だけお前に7回って、ギチギチに絞りやがって。やばい、全録。ボーダー、ボーダーの半分だからね。おかしいだろ、あいつ。うわ。グッズ買わされた、何、に期待して、払い捨てに、俺の高須絞りやがって。店はかなり強かった。ああ、いいっすね。14台北斗全録だから。やばいっすね。まあでもね、山下は負けてないっすよ。もうね、こうなんか、なんですか、その北斗前代とか、もうあれっすもん、なんか、チキンハゲっすね。やっぱ、ガーシー店長は、いろんなところに、抽選悪くても、ここでいろんな人が積もれるように。なんなら、ジャグラーだってやばかったっすからね。あ、そういうことね。分かってないっすよ、正直。なんか、6番負けたとか、高須でなんか、6時間打ちっぱとか、正直、この底辺の争い、どうでもいいっすよ。ぶっちゃけごめんなさい、これはちょっとマジですね。確かにそうや。お前高須ね、高須6時間はめてみよう、お前。いやいや、精神崩壊するぞ。マジで初めて見た。ちょっと待ってください、一つだけお願いします、あ、ハイビー、僕が高須と思いますか。プロなんで。はい、このなんか適当にやってワンチャンみたいな。そういうことです。7000円なら1回も思わなかったもん。マジでマジでおかしくなっちゃうから、あれ。いや、で、これちょっと待ってください。お寿司あるじゃないですか。あ、お寿司ね。で、なんか2人がなんかちょっと微妙みたいな空気感すごい漂ってきてて、ちょっと聞いたんで、もう逃げれないように僕予約しておきました。いらんこと、こうせんでいいね。いや、だってこの流れだったら、いや、なんか俺は払いたくないって言うじゃん。で、ハイビーもなんか、いや、いいね、そこら辺の寿司食っとけって言うと思ったんで、もう、京都で、いい寿司屋、桃の木ってところ。高そうだ、高そうだ。桃の木ってところ。まあまあ、俺関係ないからね。お前じゃん。うわ、最悪。ほんまに。え、お前、高須に負けたんだぜ。いや、マジっすか。ええ勝負でしょ。いやいや、ほんまに僕っすか。俺、あれだもん、ちゃんと山下でちゃんとガンダムで回収してるから。それしちゃう、なんか9万10万ぐらいいっとったから、なんか僕、余裕で打っとったもん。あー、え、負けるわって。高須なめんな、マジで。マジで行くんすか、これ。マジで行くよ。マジで行くよ、それは約束だもん。ハマ寿司があるじゃないですか。俺たちのハマ寿司があるじゃないですか。さっきまで、朝までね、めちゃめちゃ引っ込んでたじゃん。いやいや、なんぼの寿司よ、それ。なんぼの寿司。いや、それはちょっと、行ってみないと。6万負けて、さらになんぼの寿司怒らされんの、俺。いや、それは勝負の世界なんで。そうだよ、お前、俺がもし負けてたら、お前すげえ高ってんだろ。絶対言ってました。死ぬほど高ってんだろ。メニューの一番高いやつからとか言いそうだもん、覚えてた。そういえば、ちょっとごめんなさい、早、思い出しました。ちょっと寿司で。ここの対決もあるじゃないですか。これ、あれ、結果発表した方がいいですよね、やっぱり。結果発表した方がいいですよね。白と黒がつけます。何、ハヨーピー VS なぎば終始対決、カートンとバイドックの試合をかけた戦い。勝者はなぎば。イエーイイエーイ、バイドックの下敷き買い、カートンカートン、ぷっかぷっか。
プカーつっていくブルブルブーつやばいじゃん、はい、やめてよな今もうありがとうございます、はい、壊れてんじゃんもう壊れてるやん壊れてんじゃんもともとこれなんで、はい、精神病棟じゃんいやでもこれが好きって言ってくれる人もいますから、はいね、で絶対今日はい、薬漬けでさずっとおとなしくされてるんでやめてくださいマジかよちょっとでもハイビーじゃあまた行くかいや行きますけどやっぱタバコもちゃんと教授ですね教授、はい、に買っておりますうるせえいや行きますかはい桃の木行きましょう、はい、高い寿司高い寿司行きましょうあお前反省した方がいいよそれ手出すのだなうん確かにあ人のこと言えないですから人のこと言えないですからあの一応ね早尾さんっていうのも認知されてるのにあんな顔してパチンコ打ちゃダメですよそんなにそんなに人殺してんのかなって有名してたもん俺も来ましたあこれね桃の木桃の木ミシュランお前ミシュラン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 お前いいよミシュランなんかいらんやんいやミシュランあるやん8年連続とかだろそう8年連続8年連続もミシュラン取んなよこれいやこれなんで、はい、マジで負けたらもう早速いきましょうほんまにお腹すいたんで僕一日何も食ってないんで何度いかないのこれいやいや意外と安いかもしれないですよ意外といや意外と安いミシュラン8年連続は絶対意外とじゃないついたついたついたやば俺行くのこれこんなとこできずよこんなこんなことじゃないよ俺危ないこれこんなことこんなできたんだよ誰がハゲやねん行きましょう先生なんで予約してんのえ河合俊ですふざけんなお前なんで俺の名前使ってんだお前いやだってそれはいいじゃないですかお前あ、ないよ、飲み物あるよ。いや、水で、水にしとけ。いや、こういうの。何をどうすんの？ジンジャーエールね。こんなところで、こんな時、いくら？いくら？オール600円。ジンジャーエール600円。金華ハイボールの方が安いかもしれない。やっぱ、人の金で飲むジンジャーエールが一番うまいんでね。たまにはちょっといいじゃないですか。そうだね。いや、負けたやつが悪いもんね。そうっすよ。負けなかったら、だってハイピーが払ってましたからね。そうだよ。俺も負けたかったもん。そうですね。あれだったっすよね。負けたかった。負けてやろうと思ってる。そうそう。屈辱的や。これ。そう。上昇せ握りコースが6000円、特上が1万円、1万円でその下行ってお試しコースが3000円、お任せ握りコースが1万円で特上に特上が2万だけど、まあせっかく1万円、そうですね、まあせっかくなんでちょっと1万円やっぱりもちろんさあせっかく来たんで京都までね、せっかく来たんでちょっと握りが握りが勝ち何6万負けてるんですよ。ここで防衛ラインを守りましょう。防衛ライン。防衛ライン。マジで7万円とか俺1日15万負けてしまうんですよ。こんなにちょっとお前は朝一なんかお前は朝一のテンションじゃないじゃん。いやこれマジでこんなに言ったらついこの企画するときに演者誰も来なくなります。ほんまにこんなん記念だからね。そう。今日とかそんな変わんねえじゃん。そう確かにそんな変わんねえじゃん。いやほんまマジでマジで。2万だけはないです。防衛ラインっていうのがあるんですよ。防衛ライン。2万無理。2万大きすぎ。これ最上級じゃないですか。ボッチャどれがいいの？そう、確かに。どれがいいの？ボスか、どっちがいいの？ボスか、これです。はい、これ。え？それはちょっと、チキンですよ。これはチキン、チキンやな。チキンやな。投げ場的には？投げ場的にはやっぱ、まあ。最悪まあ、ここっすね。はい、ここっすね。最悪っすよ、最悪っす。リーチね。これやったらもしかしたらね、男気でフォロワー増えるかもしれない。そう、確かに増えるかもしれない。おますね。仕事も増えますね。仕事増えるよ。そうますか。男気で。まだ相手入れてもらえるかもしれない。おますか。じゃあこれにしますか。メンチでこれにしましょう。はい、一号のやつ。よかったね。よかったね、ちゃいますよ。じゃあ横に行きましょう。行きましょう。オッケー。いらんもんだな。これだけですよ。コースだから。コースだ。グエの？あの、ちなみに、全部名前聞いたことない。なんとかな先生って初めて聞いた。タニシ、タニシタニシちゃいますよ。巨大タニシが壊れますよ。ジャンパニシちゃいますよ。巨大タニシが。あの、ハイブ見てください。来ました。ジンジャーエール、これ600円です。おい、じゃあ、はい。最高のディナー期間です。これも600円、これも600円、これも600円、もう一杯だけにしてください。200円は水で、何も食えないんじゃないの。いきます。いきますよ。いきますよ。あれ、サーモンとマグロとエビしか食わないんじゃないの。実サーモンとマグロとエビみたいな。おい、なんでこんなバカ舌に怒らなあかんねん。これ
これ目つぶってくったらどれか分かる。いや、本当に一緒やな。じゃあ、イカ、イカ、イカにそろえるな。イカ美味しいわ。いただきます。イカ、いきます。うんうんうん、同じ、美味しい。エイリアン同士の遠くいかない。誰がエイリアン同士の、え、エイリアン同士の遠くいかないじゃねえよ。お前のこの冷蔵庫の下に入ってるさ、あれじゃないの。やめとけやめとけやめとけ。ダメだよ。20年前とかの。おい冷蔵庫えんのないわ。え、そもそも出てこない。おーうんうん、トロン、どれさてるやつ出てきてる。じゃあいただきます。うん、あ、待って、めっちゃうまいんだけど。うまく嬉しい。マジマジマジ。もう一個注文すれば。いや、お前、お前こんなん頼んで、もう一個頼まずおらんから。ほんまに。おらんから。ほんまにやめて。ジンジャーエール。ジンジャーエールです。ちょっと飲めよ。マギはピッチャーで頼んだりとかいいんじゃない。ピッチャーで頼んですか。ピッチャーどんぐらいすんねん。ピッチャーで頼んですか。6000円ぐらいですよね。はい、じゃあでは、こちら、国産のキャビアと、ケンサキイカでございます。ヒラメ、ホタテ、アジでございます。すごい、ありがとうございます。ありがとうございます。どこの誰がお前イカにキャビア乗せるの。乗せんでいい。キャビア乗せんでいいって。マギは良かったね。まあそうっすね。すごいね。俺多分ガチで生まれて初めてキャビア食べました。マジで。うん、いいっすか。お酒。おおキャビアだけ食うならまだキャビア食う機会ないねんから、キャビアだけとこ食ってきよう。そう。どう。あんま美味しくないっすね。あんま美味しくないっすね。バカしたが。バカしたバカしたバカしたこれもう嫌やわ。バカしたな。キャビアの美味しさが分かんないですよ。もうくま寿司行こうよ。これやば、ウニこんなある。北海道のイクラとウニですね。やば、あれば、これやば。ウニ、絶対写真撮ってくる。マジで思い出。思い出。でもマギはさ、ウニとかイクラとか食えないんじゃん。マジで。イクラは、まあ、食ったことないですけど、味は正直覚えてないです。ちょっと行ってみていいですかね。うん、北海道さん。いつもマグロとエビしか食わないもんね。そうですね。ちょっと食ってみて。じゃあ行きますね。いただきます。人生初のウニ。北海道さんやから。あ、どう？クソマジ。お前。マジか。バカじゃん。バカじゃん。200円でいいやん。105円の皿でよかったよ。これは僕の家庭環境に問題あります。これ安い寿司しか食ったことないんですよ。何かの飲み物飲まれます。ウーロン茶ください。ウーロン茶でかかまれます。ジンジャーエール。さあどうぞ。おいおい、こいつジンジャーエール1800円。2000円かかってるからね。これ私見ても、カイフォン入れたのに3000円くらいかかってるんですね。うまっ。ダメください。もう取らせてくださいよ。何取らんと好きなもんは残すタイプなんでね。あとに飲めばもらえばな。バカッと。めっちゃうまい。最高。ほんまに。お前の金だけど。いやいや、言わんとくださいよ。現実から離れてるんですか。今日15問負けでしょ。いやいや、ほんまにやばい。あ、最高。あ、おいしい。とろけるマジで。いや、これ汁って飲んでいいんですか。飲んできりよ。お吸い物だよ。お吸い物で汁飲まねえやつ。吸い物ってこと。お吸い物ってこと。勉強になりますね。お前のジンジャーエールやろ。違う。ジンジャーエール1800円とか。すいません、ありがとうございます。ナギバ、よかったね。いや、本当にお疲れ様です。もっち、頑張れよ。頑張りましょう。これで、あれだから、あの全国のホールからいきなり、あの何、あの売れっ子になるかもしれないから。本当に来るかもしれない。男気でマジで頼みます。5万円なので、1日で14万負けてる今日は。はい、お願いします。おいしかったんでね。おいしかったね。マジ良かったっすわ。
今度キャバ嬢とこよ。京都に。はい。京都。竹の子どうすんの？竹の子あげます。免疫上の推しの俺誕生日やから免疫上の。毎日行けじゃん。免疫上生誕するなんてあるの？ありますよ。ボディクちょっといいボディクリームあげないといけないんですよ。そういうこと。あげないよ。はい、あ、じゃあお疲れ様でした。お疲れ様でした。はい、ごちそうさまでした。もっちごちそうさまでした。美味しかったです。めちゃくちゃ美味しかったやろ。めちゃくちゃ美味しかったっす。めちゃくちゃ美味しかった。なぎばです。あんな美味しい寿司食うの初めてでしょ。いや初めてだったっすね。嬉しい。なぎばのこの喜ぶ顔見えて俺は。いやもう本当に見てくださいよこの笑顔。今日の朝とまた違う笑顔でしょ。めっちゃ嬉しい。いつも100円皿なんですから僕。ぶっちゃけどうだったの。あ、ぶっちゃけっすか。ぶっちゃけって何。あ、この辛口塩がいいっすか。本音。あ、本音で。正直まあ葉っぱ系多かったっすね、寿司屋なのに。タケノコとか、あのワカメみたいなとか、エビにワカメとタケノコってどういうことって。エビ1個でいいやんみたいな。ちょっと残念だった。そうですね、あとそれにぶっちゃけ、まあ葉っぱ多かったのもそうなんですけど、サーモンがない。これ一番ちょっと僕の中でマイナスポイントなんですよ。マイナスポイント。サーモン僕一番好きなんで、なんで寿司屋に行ってサーモン出てこないのって。キッズじゃん。いやいや違うんですよ、これ辛口なんで。もうサーモン出てこない時点で僕の中で寿司屋じゃないみたいな、あるんですよ。なんでごめんなさい、辛口評価になっちゃうんですけど、星は2点で。いや違う違う、お前5万かかったの。お前5万やぞ。本当に美味しかった。1時間ぐらいしかおらんかったと。いやお前ジンジャーエール、お前2000も飲みなかったって。お前ジンジャーエールは美味しかったっす。1800円ね。1800円のジンジャーエールは美味しかったっす。本当に美味しかったっす。ごちそうさまでした。あれっすもん、タケノコも正直流してました、ジンジャーエールで。絶対ほら、味わわずに飲み込んだの。そう、味わかんない、食感苦手すぎて流し込みました。絶対おもら、もう絶対おもら。で、二人がすごい自信満々に、いや、いきなりウニみたいな言ってた、あのウニも実際に流し込みました。最悪で。ええわ、もう味わからなすぎて、なんかよくわかんないから、とりあえずちょっと流し込めつって。美味しくなかったわけね。そうっすね。そうっすね、ぶっちゃけ。マジで。ぶっちゃけまあそんな美味しくはなかったっすね。めっちゃ鼻水だ。鼻水とか取られた。お前すげえな。お前海の鼻水初めて聞いた俺。なんか海がちょっと鼻水みたいな。鼻水っぽかった。そう、鼻水っぽい食感というか、なんか垂れたね。引いてるわ。引いてるもん俺なんかもう。じゃあということでね、今回はじゃあ山下の勝利。ありがとうございます。はい。で梅津の負けと。すみません、すみません、朝から来てもらったのに、夕方来る予定やったんですけどね、朝から来てもらったんですよ、反射店長。俺、勝ちを隠した瞬間に、反射店長、ごめんねーってカメラにやったんで、よかったら、ハイオピー使ってください、それ。ちなみに、ハイオピーの名前も言ってあります。ハイオピー、反射店長、ごめんねーってやつがあるんで、よかったら使ってください。はい、じゃあ、ということでね、次回またあるかもしれないから。そうですね。はい、次回、頼んます。怒らせますから。次回倍返ししますね。倍返し。俺の高須でお前帰り口だよお前。俺の高須で。俺の高須が。お互い地獄行きやん。もう終わりがない。どっちが突っ込めるかも勝負なってますやん、それ。いやでも今日収穫があった。なんすか。早尾さんにも人間味があったんだ。イライラするんだよパチンコで。俺マジ見たかった。あれ見れてよかった俺。見たい。これねえ、高津だからね。そうストレスがね、しっかりかかったから。よかった。それでも本当に修学っすね。修学。うん、嬉しいっすわ僕も。次も見せてくださいね。人間見ながらハレワピー見せてくださいね。めっちゃ売ってる。まあじゃあとにかくね、次回もバトルしようぜ。マジで行きましょう。なぎばよかったね。本当に僕はもう勝たせてもらう、終始勝って、美味しいお寿司食べさせてもらって、これからハイオピーの束買ってもらって、よいしょ。そういうことね。忘れないですよ、ハイオピー。ちゃんと教授っすからね。教授っすよ。じゃあ行くか。はい、じゃあ行きましょうか。はい、ありがとうございました。お疲れ様でした。うっしゃ。じゃあね、気付けてお疲れ様でした。うっしゃ、ごちそうさまでした。ありがとう。ありがとうございます。一緒やろ。じゃあ帰るか。あれ多分次も負けますよ。はい。じゃあ行きましょうか、ハイオピー。すいません、何？ありがとうございます。ありがとうございます。いくらだよ。あ？いくら？5800円です。ふざけんな。すいません、ハイオピー、
ライターもあのワンカートもらうとライターもらえるんでもらってきました、ライターもすいません、ありがとうございます。ふざけんなよ、なんだよ別に。まあそもそもあの最初に一言言っていいですか。あの一応プロなんで、はい、さすがにパチンこれで飯食ってんだもんね。そうですよ。はい、じゃあということで、はい、最後、はい、これ反社店長に、はい、負けちゃったから、あちょっと出ますか。2連敗なんか申し訳ないですね、ちょっとね、2連敗は。ちょっとこれ反社店長ほらいるから、ちょっと出ますか、はい、ちょっと電話ね。出た。あ、もしもし。あ、もしもし。お疲れ様です。あ、お疲れ様です。お疲れ様です。多くじゃん。今日勝ったでしょ。え、ね、今日勝ったでしょ。だって今日ちょっと残念ながらモッチがボロ負けしちゃったんで、また反社店長の負けなんでまた負けです、今日勝ったでしょ。また負けです。僕のぜっよ今日それ言っていいのかよ。言っちゃダメでしょ。言っていいのかよ。言っちゃダメでしょ。14台ね、14台全6で北斗で今日100万出てんすよ。北斗で、北斗で100万赤字なの。100万赤字。北斗で100万赤字で、うん、うん、モッチが忍び魂打っちゃったんで。なんで忍び魂、モッチさん。とりあえずまたグッズの買い取りになったんで、はい、また作っとくんで、はい。キーホルダーがいいです。キーホルダー。何？キーホルダーがいい。キーホルダー。うん、キーホルダー。うん、わかったわかった。じゃあすいません、あのまた作っときますんで。あ、はい。はい。で、ちょっと一個確認したかったんですけど、はいはい、あの僕の高さめっちゃ絞ってましたよね、あれ。いやいやいや、それはもう打ち方が下手くそっす。うせえ。お前俺から刈り取ろうとしただろ。俺から刈り取ろうとしただろ、あれ完全に。いやいや、はよぴーのお金が北斗のお客様に流れてる。どの道流れてる。やられましたね。おかしいだろ。おー、頼むぞマジで。おー、ということでまたあると思うんで、店長戦争。あ、次勝てるように。やるたんびに5万円なくなっていく。で次こそね、勝てるように。次こそはそう、勝ってもらえる。はい。じゃあすいません、またまたお願いします。はい、ありがとうございます。はい。頑張ってください。あ、当たり前じゃん。おお。あ、そうだね。はい、おめでとうございます。いやー、ちょっとね、どうしても伝えたいことがあって。ああ、いやね、そうですね、どうぞどうぞ。はい、警備急べね。はい、あ、おはようございます、反社店長。当たり前じゃん。当たり前じゃん。はい、なんかあれですよね、大事ななんか人事異動があったって聞いたんで。はい、そうなんですよ、はい、これちょっともしよければお土産です。あ、いいですか、ありがとうございます。はい、イムチャンネルからちょっと、はい、皆様に。はい、これローソンで買ったやつじゃん。ローソンの袋ですね。はい、はい、あ、もしかして会社の人事をイムチャンネルで報告するってこと。そうです。警備員さんの方でなんか人事異動があるって聞いたんで、はいはい、皆さんに報告するんですよね。そうです、はい、いやいや、こういう大事なことはめでたいことはね、みんなに。いやいや、こういうのって会社の方ほらなんかホームページとかやるんじゃないかな。KB の人事あれじゃない、 KB の人事はイムチャンネルで報告するんですもんね。そうです、ああ真っ先に。そうなんですよ、反社店長。そうなんですね、はい、でガーシー店長と慶應さんの方に人事とあったんですよね。はい、じゃあちょっとせっかくなんでちょっと報告してもらって。この度慶應が磯部店の
ケイオさんが三重の警備磯部の方に移動されたんですよね。めちゃめちゃやっておりますよ。ああいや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 ぶっ殺しますよ。何をぶっ殺すの。何をぶっ殺すんだよ。磯部激アツってことですよね。めちゃめちゃ暑いですよ。あやさんももう、もうあの煽ったらもういくらでもやってる。そうですよね。いやこれで新店長就任すごい楽しみにしてるんで、リスナーさんもよろしくお願いします。ケイオさん、はい、はい、で、ケイオの城でケイオがいなくなるところにガーシーさんが入るんですよね。はい、はい、で、ガーシーの城、いやいやいや、もうケイオの城ないです。おガーシー天満宮。何ケイオの城はガーシー天満宮になったってことね。そうです、はい、そうですよね。はい、だから今までケイオの城だったところがガーシー天満宮になるっていう、そういうことですよね。はい、ケイオの城はぶっ壊します。あ、何ぶっ壊すんだ。崖崩れんだよ。ケイビー磯部がケイオの城になるんですよね。ああ、で、元ケイオの城が何でしたっけ。ガーシー天満宮。ガーシー天満宮なんですよね。ああ、じゃあ、ケイオの城が三重にあって、本州最南端にガーシー天満宮があって、京都の反社店長のあそこは何て呼ぶんですか、じゃあ。いや、そのままです。え、梅津 KB グランド。だからないの、なんか。ないですね。言うと、飛びするから、もうやめてみて。ほんとに。ほんとに。ガーシー天満宮って何。ガーシー天満宮ですもんね。ガーシー天満宮これからは。ああ、激アツですよね。激アツです。ああ、全部壊しです。全部壊しって何。全部壊し、ケイオさんのところも熱いですもんね。磯目も全部壊し。全部壊し、最高点でええねん。ああ、全部壊しだから。はい、じゃあということでね、うちのリスナーさんもめちゃくちゃ楽しみにしてると思うんでね、KB の人事異動って言ったらね、反社店長、そうですね、ああ、ほどほどに。梅津もあれですよね、全部壊しですよね。アタリメーション。じゃあということでね、ちょっとケイオさんのところと、あのガーシー天満宮とそれぞれちょっと、あのせっかくなんで新店長就任のなんかやりましょうよ、お祭り。いいっすね。いいっすよね。じゃ、うん、あ、反社店長もあれですよね、あのなんか5月の6日にあのゴールデンウィーク明けにしれっとなんかしれっとリニューアルしてたじゃないですか、牛に黙って。あれのイベントやってもらわないと困るんで、はい、そもそもめっちゃ増大してるんですよね。こっそりお花送られるんで。だからまたちょっと今あの6月ちょっとまたお花送るんで、それぞれ、はい、ちょっとあの3店舗でちょっと合同でちょっとやろうと。大丈夫ですか、反社店長。予算をね、これから決めるんで。ああ、はい、大丈夫ですよね。ぶっ壊しますよ。ぶっ壊しますよね。ぶっ壊しますよ。むちゃくちゃしちゃったね。むちゃくちゃ。ケイオさんやる気満々だから。はい、はい、せっかくなんで新店長イベントもやりたいんで、でなんか3店舗でちょっとバトルして、なんか一番出なかった店がちょっとなんかグッズ買い取るみたいな、なんか そういう系の企画どうかなと思ったんですけど、結構買い取ってるんで。そうっす、はい、もう、あ、大丈夫ですか今回。ふと逆っすね。勝てばいい。 IMC のふと逆だから。いや、勝てばいい。え、勝てばいい。じゃあちょっと日にちだけ決めますか。そうです、はい、ちょっといいですか、じゃあ日にち決めても、はい、せっかくなんで、じゃあいいですか、ちょっとこっちで、はい、これちょっとカレンダーで6月のイベントちょっと決めましょう。はい、どうやりたいとこありますか、反社店長。いや、それはもうちょっとこう会議で、え、あの、ちゃんとちゃんと決めないと。せっかくなんでちょっとイベントやりましょうよ、これ6月。そんな早さん言っても多分すぐ決まらないです。ああ、はい、どっかやりたいとこあります。あ、いつでもいいですよ。いつでもいつか、いつでもいつか、どっかやりましょうよ。じゃあ新しい新店長イベント どうします。6月8とかでどうですか。じゃあ6月8よし、8行きましょう。むちゃくちゃやったるんで。6月8あ、むちゃくちゃやったるますよ。じゃあそこでむちゃくちゃでむちゃくちゃやったるます。むちゃくちゃ、あの、じゃあガーシーさんどうします。そしたら15日で15、あ、15で、そんなポンポン決めていいよ。15で大丈夫ですか。ここぶっ壊します。めっちゃ真顔じゃん。じゃあ、反社店長どうします。え、せっかくなんで、リニューアルイベント。いや、まあ、じゃあ29で、いいですね。大丈夫ですか。ぶっ壊すんですよね。
当たり前じゃん。当たり前ぶっ壊しですよね。当たり前ぶっ壊しですよね。ぶっ壊しって何？はい、じゃあせっかくなんでもう一日ぐらい、じゃあどうですか、もう一日ぐらい、うん、あ、ハウさんたちもう一日ぐらい、どうですか。じゃあ22も今日ですね。え、22も。ガーシーさんはそしたら16日で、ああ、ガーシーテンマング2デイズ。あ、2デイズ。あ、ガーシーテンマング2デイズで。ぶっ壊すんですよね。ぶっ壊して。あ、じゃあいいじゃないですか。ガーシーテンマング2デイズで、なんかちょっとね、あのバーベキューオフ会かなんか、うん、せっかくなんで、いいね、勝浦なんで、晴れてたら、いいっすね。じゃあ、ケイオさんは、まあ、いつでもいいんですけど、まあ、23のかな。あ、23ね。あ、22から23で。あ、いいっすね。じゃあ、そこで、大丈夫ですか。決めていい。ありがとうございます。はい、警備尽くしのね、6月になると思うんで、負けちゃったところはちょっとグッズの買い取るということで OK ですか。はい、大丈夫ですよね。はい、ちょっと大丈夫、お願いしますね、買い取り。はい、それとも食い込みたい。いや、食い込みでもいいですよ。いやいやいや、あ、全然いいですよ、食い込んじゃって。いやいや、勘弁してくれ。クレイジーギアだったら行きますよね。いやいや、クレイジーギアで。全然行きますよ。ガーシーさん、クレイジー、ガーシーさん、クレイジーギア行きますよね。全然。やっちゃだ、やっちゃだ。全然ぶっ壊しますよ。あの、ちょっと、ということでね、店長ですもんね。店長です。クレイジーギアやる店長、全国多分初なんで。はい。じゃあ、ケイモさんもちょっとよろしくお願いします。はい。なんか、誰か来てほしいとかあります、それぞれ。バイドック。え、バイドック。バイドックじゃねえよ。バイドックじゃねえよ。ほかにはシーダッカス。いや、あとはあとはハッピーハッピーですって。みんなでじゃあちょっと最後ハッピーですって。ハッピーです。ハッピーですってお願いしますよ。はい、せーの、ハッピーでーす。まあまあ、ええ年ですからね、僕。